ほんま。なんか異変を感じ取ってるね。いけるワクチン大丈夫？ちゃんと伸びてたわ。キスないな、早いわ。ちょっと待ってよ。ちょっとね、出たい気持ちが強すぎますね。あゆつかね。一息ついてるわ。いらんの？珍しい。ちょっと待って、ちょっと待って。お疲れ様。何の顔それ。